どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。今私はですね、長崎県に来ておりまして、本日はこちらです、ヒルトン長崎ですね。11月1日にですね、こちらね、開業した新しいねヒルトンホテルなんですけども、本日はですね、こちらに一泊するためにですね、このね長崎までやってまいりました。で、今ですね、午後の4時過ぎということで、もうねチェックインできると思いますので、早速ねチェックインしていきたいなと思います。で、このヒルトン長崎はですね、長崎駅の真向かいにねあるっていう形になっておりまして、ここにねヒルトンのホテルがここにあるんですけども、その反対側にですね長崎駅があるっていう形になっておりまして、非常にねアクセスがいいです。で、電車のアクセスはねいいんですけども、私はね飛行機で長崎空港からね来たんですけども、結構遠かったですね。電車がアクセス通ってなくてですね、バスで長崎空港から長崎駅まで来て、まあ、そこからここまでね歩いてきたっていった形になります。まあどっちかというとね、電車でね利用した方がねここは来やすいのかなっていう感じですね。で、今ですね、もう4時過ぎておりますので、早速ねチェックインしていきたいなと思います。いやね、新しいヒルトンホテルということで、かなりねワクワクしております。それはね行ってみたいと思います。無事チェックインすることができました。今回はですね110555室ですね、こちらになります。それはね中入っていきましょう。それはね中に入りました。こんな感じになってます。今回ねエグゼクティブキングルームに、ね、アップグレードしていただいてます。どうでしょうか。ちょっとね私は荷物を置きに、ね、入ってしまったんですけども、どこから見ていきましょうかね。ちょうど入り口付近にいますんで、右側の方から見ていきましょう。いやね、ヒルトン長崎ねできたばっかりなんで、かなり綺麗でピカピカですね。いいです。で、入ったところにですね、こんな感じでコーヒーマシンがあります。あとね、その隣にはお水、ミライズっていうお水ですね。で、この上がケトルが入ってます。よいしょ。で、下の方にティーセットが入ってますかね。はい、こんな感じで、こちらは無料でいただけると思います。このマグカップも非常におしゃれですね。かわいいですね。これブランドものなんですかね。白山ジャパンって書いてありますね。で、その下には冷蔵庫です。冷蔵庫の中はなしですね。何も入ってないですね。ミニバーとかはないのかもしれないですね。どうなんでしょう、他の場所にあるのかな。でですね、こちらにデスクですね、椅子があってテーブルがあります。で、ここにねコンセントがありますね。 AC と、こちらにね AC と、またこちらは HDMI のケーブルもありますね。 USB とかはこっちですね、このお水の後ろにねあります。ちょっと見えるかな。よいしょ、ちょっとお水をどけました。 USB ポートが2つと AC が2つですね。いや、かなりねバッチリですね。で、こっちにもね AC が2つあります。かなりありますね。で、テレビがこんな感じで結構大きめですね。テレビね、こちらソニー製のテレビがあります。で、ヒルトン長崎が映ってますね。でね、このテレビでねリモコンを操作して、レストランとかね、こちらね大浴場があるんですよね。温泉ではないんですけども、そちらのね混雑状況もこちらでね見ることができます。ここにね引き出しがありまして、ここは引き出し何にもないですかね。はい、ここの引き出しは何も入ってないです。よいしょ。で、こちらに空気清浄機があって、窓側にね一人掛けのソファーが2つあります。で、景色はどんな感じなんですかね。ちょっと見てみましょうか。
よいしょ。お、思ったよりいいですね。ちょっと飛んじゃってる部分もあるかもしれないですけども、はい、こんな感じで長崎の街はね、眺めることできますね。こんな感じになってます。で、NBC のね、これテレビ局ですかね、 NBC ビューですね。うん、でも電車とかもね見えますんで、電車好きな方は結構いいんじゃないでしょうか。それではね、ベッド周りに行きましょう。ベッドがですね、入るかな、ベッドがこんな感じになります。いやね、かなり大きいですね。うん、でこちら側にはルームランプ、かなりおしゃれですね。その下にはティッシュと、こちらに USB ポート2つと AC があります。その下に何か入ってんのかな、あ、これはオブジェですね。で、このベッドの上のね、間接照明と、こちらはかなりおしゃれですね。これは何をイメージしてるんでしょうか。では反対側です。で、反対側にもですね、置いてあるのは電話と Bluetooth のスピーカーと目覚ましですかね。で、あ、こっちにね、USB が2つで、奥にですね、 AC と USB2 つということで、 USB めちゃくちゃありますね。あとメモ帳が入っているという感じです。で、ちょっと先ほどね言い忘れましたけども、こちらにね、電気制御するやつとかね、全部あります。カーテンは手動っぽいですね。はい、さっき手動で開けたんで危なかったですね。自動じゃなくてよかった。でね、ここにね、もう一個ソファーがあるんですよ。こんな感じで、不思議ですね、このソファーは何用なんだろうまあでもちょっと後で座ってみたいと思います。それでは水回りですね。よいしょ。あ、その前にあれを見ましょうか。クローゼットを見ましょうかね。よいしょ。ちょっと私がね、もうコートかけちゃって申し訳ないんですけども、こんな感じになります。ハンガーと、下にはね、金庫で、こちらにスリッパですね。で、左側の方にね、アイロン台と、その上にね、アイロンが置いてあります。バスローブとかはここにはないんですかね。あ、バスローブはなさそうですね。それはこっち側がですね、洗面台エリアですね。はい、いや、かなりおしゃれですね、この左右のライトが。お化粧とかしやすいんじゃないでしょうか。で、水回りはね、こんな感じになっておりまして、まあ、ヒルトンで言ったらね、このブランドですよね。はい、アメニティはこちらになってます。ボケてますね。はい、こちらになってます。一通り全部ありそうですね。で、こちらに石鹸があると。で、タオル類がここにあって、で、その上にね、拡大鏡があります。で、その下にはね、タオルとドライヤーですね、あります。で、ゴミ箱はその隣にあります。ドライヤーね、見ておきましょう。ドライヤーはね、こちらになります。ビダルサスンってやつですかね。はい、ちょっとホテルであんまり見ないブランドですかね。こちらのね、ドライヤーが置いてあります。でも結構高そうですね。どうなんでしょうか。それでは次にお風呂ですね、入っていきましょう。こんな感じになってるんだ。ちょっとね、声響いちゃうと思うんですけども、こんな感じになってます。可動式のね、シャワーがあって、アメニティは特に置いてないですね。洗面台のアメニティを使う感じですね。でね、固定のシャワーはね、ない感じですね。この可動式のシャワーだけっていった形になります。こちらはね、バスタブっていった形になります。ちょっとね、入ってみたいと思います。今までのホテルに比べるとちょっと狭めかもしれないですね。ちょっとね、お風呂に入ってみました。まあどうでしょうね、足がちょっと届くぐらいなんで、まあすごい広いわけじゃないですけども、まあ狭くはないですね。はい、ゆっくりね、入ることができそうです。こんな感じになっております。よいしょ、っていった感じですかね。ということで、今回ね、ヒルトン長崎ホテルね、一泊ね、お世話になります。今回ですね、HPCJ を使って 19,000 円ぐらいだったんですよね。
いや、かなり安い かなり安いですよね。最近見るとね、2万2、3000円なんで、週末の価格。結構前に予約した部分もあるんで、結構お得にね予約できたのかななんていうふうに思います。で、今回この客室なんですけども、エグゼクティブルームにねアップグレードしていただいているっていうふうになりますんで、まあ、この客室だとですね、だいたい4万円ぐらいですかね、するっていう形になります。まあ、こちらね、ダイヤモンドステータスの無料アップグレードというふうになりますんで、いや、ありがたい限りですね。で、今回ね、ヒルトンダイヤモンドステータスの特典なんですけども、ヒルトン長崎ホテルにはですね、エグゼクティブクラブラウンジがありまして、こちらね、ちょっと紙でね案内がいただけるというふうになっておりまして、ちょっとこれにね出しておきます。エグゼクティブクラブラウンジがですね、朝食ティータイム、カクテルタイムということで、3部制でね利用することができるっていうふうになります。で、営業時間はね早いんですね。朝食は6時半からで、ティータイムは10時からで、5時から7時までがカクテルタイムということで、こちらお酒が飲める感じですね。で、ヒルトンのねゴールドダイヤモンドの方は朝食がね利用できますよね。で、朝食はラウンジ、もしくはレストランの、これなんて読むんだっけな、リバートだったかなちょっと読み方が分かんないですけども、まあ、そちらのねどちらかで朝食ねいただけるっていう形になります。私どちらでね利用しようかな、まあ、せっかくなんでレストラン行きましょうかね、はい、っていう感じで朝食もね利用することができます。で、レイトチェックアウトね、ちょっと聞き忘れてしまったんですけども、まあ、私ね明日ちょっと飛行機の時間が早いので、レイトチェックアウトはね必要ないかなっていうふうに思うんですけども、まあ、おそらくねレイトチェックアウトも利用できたのかな、まあ、案内がなかったんでかなり混雑してたので無理だったのか、ちょっとそれはね後で確認しておきたいなと思います。で、今日はですね11月の1日にこのホテル開業して初めての週末なんですよね。ですんで、かなりねホテル混雑しているっていう話でした。いやね、混雑しているにもかかわらずね、このエグゼクティブルームねアップグレードしていただいてね、かなりありがたいですね。で、今ですね夕方のもうそろそろね5時になるんですよね。あと15分でね5時になるっていう風になりますんで、5時になりましたらですね、エグゼクティブラウンジのねカクテルタイムでね皆さんにお見せできればなと思います。いやね、このヒルトン長崎ホテルね、やはり11月1日にね開業したということで、本当にねどこもピカピカなんですよね。非常に気持ちがいいですね。で、やはりね開業したてということで、係員の方もですねだいぶねあたふたしてる感じがしておりました。最初ね、私スタンダードルームでご用意させていただきましたみたいな感じで、まあスタンダード予約してるんで別に今回アップグレードないのかなと思ってたんですけども、まあそうしたらですね、ちょっとなんか隣で偉い方みたいな感じで、まあ多分見習いの方なのかな、ちょっと分かんないですけども、隣で偉い人がね後から来て、この人はんたらかんたらみたいな感じでねやっておりまして、エグゼクティブフロアのこの客室にねアップグレードしてもらえたんですよね。まあもしかしたらですね、その方もですね最初から最後まで私のそのチェックインした際にねいたわけではありませんので、開業間もない場合でね、このホテルね宿泊される方はですね、ちょっと一言聞いてもいいかもしれないですね。まあ、私も多分ねその方がいらっしゃらなかったら多分ねアップグレードなかったと思うんですよね。うん、ですんで開業したてのホテルはね結構そういうのありますので、もしねステータス保有されている方でチェックインの時にねアップグレードの話何もなかったなと思ったら一言ね聞いてみるのもね、まあ、いいのかなっていうふうに思いますかね。やはり、まあ、開業したてということで店員さんの方もね慣れてない方もねいらっしゃると思いますし、まあ、店員さんの方もね忘れてしまうこともねあるかなと思いますんで、まあなんでアップグレードしてくれねえんだよみたいな、そういう話ではなくてですね、今回アップグレードはなしっていう感じですかみたいな感じでね、まあ、優しく聞いていただければなと思います。ということで、あとね10分ぐらいですかねしましたらラウンジの方ね行きたいと思います。いやね、いいですね。このホテルね大浴場もあるということでかなりいいですね。まあ温泉ではないらしいんですけども、まあ、ゆったりできそうですね。ということで、もうちょっとしたらねラウンジの方行きたいと思います。ということで、ラウンジからね帰ってまいりました。5時からねカクテルタイムということで、お酒はですね結構ありましたね。ウイスキーからスパークリングワイン、あとビールとかもねありましたので、かなりね楽しめるのではないのかなと思います。あとですね、食事に関してはね、なんとねカレーがサービスされておりましたね。これはねびっくりしました。カレーと本当にご飯 ありましたんで、本当にね夕食の代わりじゃないですけどね、カレーで済ますこともねできてしまうのではないのかなと思います。それ以外にもね肉まんみたいなのとサンドイッチ
があったっていった形になります。ちょっとね、私が行った時間帯はね、ちょっとタイミングが悪くていただくことねできなかったんですけども、私もねちょっとお酒いただいて、帰ってきたっていった形になります。ラウンジはね、まあまあ広かったですね。40席ぐらいですかね、ありました。お酒もねありますし、ソフトドリンクもありますしね、でコーヒーマシンとかもありますんで、かなりねゆっくり利用することができるのではないのかなと思います。でラウンジ自体はですね、フリーで使うっていうよりかは、係員の方がいらっしゃって、一人一人ね案内していただくみたいなね、まあそんな感じで利用することができるっていった形になります。でこのホテルね、やはりねまだできたばかりということで、非常にね綺麗なんですよね。ちょっとね、ラウンジ利用した後にですね、夜のホテルのね館内ね、ちょっと回ってきたんですけども、いやーね、本当に綺麗で映えるスポットがね、とてもありました。で、この後なんですけども、大浴場はね、このホテルにありまして、サウナとかもね、完備してるというふうになりますんで、ちょっとね、これから大浴場の方ね、利用していきたいなと思います。それはね、行ってきます。それはね、客室の方に戻ってまいりました。大浴場ね、非常に良かったですね。そこまでね、大きいお風呂ではね、ないわけなんですけども、サウナもね、ありますんで、ゆっくりね、利用できるのではないのかなと思います。またですね、その大浴場のそばにもですね、24時間やっているジムもね、併設されているっていうふうになりますんで、利用された方ですね、そこで汗を流してね、お風呂入るみたいなね、そういった利用方法もね、できるのではないのかなと思います。で今ね、お風呂から帰ってきてちょっとねゆっくりしたところなんですよね。で今ね、夜の10時ぐらいということで、まあ、せっかくね長崎来ておりますので、夜景どんな感じなんでしょうね。一応ね、明かりを消してね、皆さんにお見せできたらなと思うんですけども、そこまでね綺麗なのかどうなのか分かんないんですけども、どうなんでしょうね。一応ね、長崎駅のね夜景ある程度ね見れるかなと思いますので、ちょっと皆さんにねお見せいたしましょう。それはね、今明かりを消して窓側の方に来ているんですけども、どうでしょうかね。あ、思ったより綺麗 あ、綺麗ですね。ちょっとね、ホテルのね一部だと思うんですけど、右側ちょっと建物でかぶっちゃってるんですね。ちょっと見えない部分もありますけども、いや、かなり綺麗じゃないでしょうかね。はい、思った以上にね綺麗ですね。こんな感じになっております。下の方はね、こんな感じになってます。電車もね、あんな感じで見られますね。まあ下の方はね、そんなに綺麗っていうのはないですかね。はい、駐車場ビューになっちゃいますね。でもこの正面のね、ところはかなり綺麗ですよね。ちょっとね、この窓ね、二重になってるっぽくて、若干反射してますよね。申し訳ない。ね、今明かり全部消してるんで、反射する要素はね、なさそうなんですけども、どうなんだろう。もしかしたらレンズに入ってる光が反射してみたいな、そんな感じかもしれないですね。まあでもね、夜景も結構綺麗にいいですね。ということで、夜景ね、結構綺麗でしたね。思った以上に綺麗でした。客室ね、紹介した時に湯船ね、ちょっとちっちゃいかななんていうふうに思ってたんですけど、まあ、このホテルで大浴場がありますんで、まあ、そこ利用しちゃうとね、客室のお風呂ね利用しないので、そこまで気にならないですかね。ちょっとね、今まで泊まってきたホテルよりかは若干小さいかななんていうふうに思ってたんですけども、まあ大浴場あればね、そっち利用しちゃうんで、まああんまりね気にならない点かなっていうふうに思いました。ということで、今日のところはねこんな感じで休みたいと思います。それではまた明日です。
おはようございます。朝になりました。今ね、6時半過ぎということで、朝の6時半からですね、ラウンジの朝食がねサービスされているということで、ちょっと今軽くね見てきたんですけども、結構ね充実しておりました。洋食と和食ね両方ともある感じでしたね。あとパンケーキとかもねあります。今ね6時半の営業開始で6時半に今行ってきたんですけど、まあ6時半ということで誰もいなかったですねですので、もしねゆっくり利用されたいという方はですね、この開店と同時ですね、6時半ね狙っていくといいのではないのかなと思います。私10分15分ぐらいねいたんですけど、その間もね誰も来ませんでした。で、帰る時も誰もいらっしゃいませんでしたので、かなりねゆっくり利用できるのではないのかなと思います。私の方はねちょっとラウンジのね食事だけちょっと撮影させていただいて、朝食自体はですね7時からねレストランの方でもサービスされるっていう風になりますんで、そちらをね利用していきたいなと思います。ということで、あとね20分ぐらいしたらねレストランの方に行きたいと思います。それでは朝食会場に来て朝食取りました。まずこちらはですね、クロワッサンと、あとチョコクロワッサンとバナナなんか食べましたね。でですね、この麺見てください。これめっちゃ美味しそうじゃないですか。ちょっと全部映りきれないぐらい全部映り切ってるから、うん、すごいね。いろんなメニューがあってね、すごいいいです。まあ、見た感じでほとんどわかると思うんですけど、サラうどんとかね、もずくとか、あと明太子とかね。で、これね、練り物の揚げ物だと思うんですけど、こういったものもあるんですよ。これはからし高菜とか、ごま高菜とか、塩菜とかね、本当にね、いろんなものがありますんで、かなり楽しみと思います。それでは、いただきましょう。それでは、いただきます。ここもね、すごいね。この頭の向こう側に川があって、すごいね、見晴らしが良くて素敵ですね。ここね、マスケースをいただきます。
ちゃくちゃうまい。こんなところでしょうかね。かなりね種類ありますんで、ちょっとゆっくりねいただきたいと思います。それはね、レストランの朝食から帰ってきました。いやね、レストランの朝食ね非常にいいですね。本当にねめちゃくちゃ美味しかったです。先ほどね言いました通り、ヒルトのねダイヤモンドステータス保有されている方はエグゼクティブクラブラウンジかレストラン朝食どちらかね選べるようになっておりまして、まあ、どちらね選んでいただいてもいいんですけども、やはりねエグゼクティブクラブラウンジはちょっとねコンパクトな感じで作られておりますので、まあ料理のね種類もちょっと少ないっていった形になるんですよね。でレストランの方はですね、やはりねかなり大きいということで、食事のね種類もかなり多かったですということですんで、まあ基本的にはねレストランでねいただくのがいいんじゃないのかなと思いました。で営業時間だけね、ラウンジの方はね朝6時半でレストランのは7時っていう風になっておりますんで、もしね朝早いみたいなねそういった場合であればですね、ラウンジでいただいてもねいいのかなと思いました。でラウンジの方はですね朝6時半に行ってね、先ほども言ったと思うんですけども全然人いなかったんですよね。で7時ですね、私レストランの方にね食べ行ったわけなんですけども、レストランの方はねもう6時、私45分ぐらいにレストランの方にね向かったんですけども、その時点でもう 2,3 組の方ね並ばれておりましたね。でもう7時になる頃にはですね、まあ10組まではいかないですけども 7,8 組は待たれてたんじゃないかなというふうに思います。で私がね利用してもう帰る頃にはですね、もう列になるぐらいね並んでおりましたので、まあ7時からね朝食開始ということですので、まあ早めにね行かれるか、まあ逆にね結構遅めに行ったらね逆に少のかななんていうふうに思うんですけども、まあ個人的にはね早めに行っていただいた方がねいいのではないのかなと思います。で食事メニューね、皿うどんとか明太子とかねシューマイとかね、結構ねバラエティに富んだね食事が味わうことができます。で洋食も和食もねあるっていった形になりますんで、いや本当にねカメラ回してね食事いただいたんですけども、まあ、あのあとね結局明太子ご飯をねいただいてしまいました。いや非常にね美味しかったです。でね今ねこの場所はねベッドの横にね一人掛けのソファーありましたよね。そこで撮影してるんですけど、ここちょっと狭くていいですねなんかね端っこにいる感じがして非常に心地いいです。で今日なんですけども、ちょっと私の方はですね11時ぐらいにですね出発しなきゃいけないので、一応ねレイトチェックアウト自体があるのかどうかだけはね聞いたんですけども、今回ね利用はしないって言った形になります。ということで今ね8時過ぎぐらいですかね、あとね2時間3時間ぐらいですかね、ちょっと仕事しつつですねゆっくりねしたいと思います。それはですね今ね窓の方に来てるんですけど、これねこれ稲佐山っていうらしいんですけど、ちょっと私もね詳しいこと全然わかんないんですけど、いやこちらね非常に景色がいいですね。ホテルとかもね多分あれホテルだと思うんですけど、かなりね観光地化されていて、展望台みたいなねそういったものもあるそうなんですよね。かなりね景色が良くて、ちょっと動画回させていただいたんですけど、いや非常に綺麗ですね。あれロープウェイとかもあるのかな、なんかロープウェイっぽいね施設も見えるんですけども、いやねいいですね、この景色が見れるこの客室ね非常にありがたいですね。ということでそろそろねチェックアウトしていきたいなと思います。今回ねヒルトン長崎ホテルね一泊利用させていただきましたけども、いや非常に良かったですね。やはりねできたばかりということで、もうどこもねピカピカでね本当に綺麗ですね。気になっている方はねぜひね利用してみていただければなと思います。で今回ねヒルトンダイヤモンドステータスの特典なんですけども、まず客室のアップグレードですね、こちらダイヤモンドステータスでエグゼクティブフロアにねアップグレードしていただきました。こちらね最上階ということで、見晴らしもねすごい綺麗なね客室でとてもありがたいです。またですね朝食も利用することができましたし、レートチェックアウトね本日混み合っているということで13時までのオファーをいただきました。あとねエグゼクティブクラブラウンジもね利用することができたっていった形になりますんで、ヒルトンのねダイヤモンドステータスね十分ね発揮できるのではないでしょうか。またね大浴場もありましたので、こちらもね
かなり良かったです。もしね利用される方はぜひねこの大浴場ね行っていただければなと思います。でやっぱりね大浴場があるんで私はね客室のお風呂ね使わなかったですね。非常にねあの大浴場の方もサウナもあってね非常に気持ちが良かったのでかなりね良かったです。で私が行った時はですねこの大浴場ねそんなに混雑してなかったんですけども混雑している時間もねあるそうですのでテレビでね混雑状況を見れるようになっておりますんでそこらねチェックしてから利用していただければなと思います。行ってですね待たされるとね結構また客室戻ってみたいな感じになるとねそれはそれで手間になるかなと思いますのでそちらだけはねチェックしてから利用していただければなと思います。私がねちょうど帰る頃なんですけども混雑はしてなかったんですけども今混雑してますみたいな感じでね断られている方もいらっしゃいましたので、ちょっとどういった感じの基準なのかわからないんですけどもひとまずね混雑状況だけはねチェックしてから利用していただければなと思いました。ということで今回の動画はねこんな感じで終わりたいなと思います。私のチャンネルですねこういったヒルトンホテルとかマリオットホテルあとね月額制宿泊サービスのハフを使ってですねホテル宿泊してレビュー動画ね出しておりますので気になる方はねぜひチャンネル登録していただければなと思います。ということで今回の動画はこんな感じで終わりたいなと思います。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。